東海料金提供、ロッキーとピンキーの話しりドリル。みんなこんにちは。こんにちは。いや、僕はロッキー。私は妹のピンキー。今日のドリルも楽しみね。そうだね。みんな全問正解目指して頑張ろう。さあ行くよ。お仕事クイズ第1問。このお仕事は何だろう。さあ、わかるかな。ヒントを出すよ。頑正解はこれ。わかったかな。張って。じゃあ次行くよ。第2問。このお仕事は何だろう。難しいかな。ヒントを出すよ。頑張って。正解はこれ。みんなわかったかな。わかった人もわからなかった人も。みんなでじゃんけん。